はい、おはようございます。8月の5日ですか、今日は。土井先生、朝1投目から当たってますね。アイナメですかね。もう少し浮かして。はいはい、でかいなめ。でかい。はい、50センチ級だね、これね。はいはい、朝一からアイナメゲットです。おいおいおい、ゆっくりゆっくりお願いしてた。まだまだお願い、伸ばしておつかして、まだまだお願いしてお願いして、黙って伸ばせ。お願いしてお願いして、まだまだ動かして動かして、まだまだ寄せて、頭からだよ、頭から。オーケーオッケー、はいオッケーオッケー、はいはいはい、ゲットゲット、朝一からヒラメゲット。さてこのお客さん、何年ぶりかのヒラメゲットですね。多分ね何年ぶりだよ。去年ちったか、去年ちっこいの一枚。あ、ちっこいの一枚か。はいはい、上げて、グッとグッと上げて、グッと上げて、はい、よしよしよし、はい、はい、グッともう少し上げて、そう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 、オッケー、はい、オッケーです。はい、サイズ何本かな、50何本ぐらいかな、55ぐらいかな。はい、オッケーです。はいはい、さあ